はい、ポンちゃん。おはよう。ポンちゃん。ポンちゃん、ポンちゃん、はい、はい、ああどこ行くんだい。はい、うん、はい、ねえ、どっち、ポン、うん、あげないね。ポンちゃん、お返事天才だね。ポンちゃんはお返事の天才です。うん、いい子だね、ポン。よいしょ。いわゆるうらちゃらポンちゃん、うらちゃらポンちゃん、はい、ポンは、ポンは天才です。ポンはお利口さんです。うん、はい、うん、かわいいね。よいしょ、はい、ポンちゃん、うん、ポンちゃん、うん、面白いよね、その決め取りの仕方ね。ジャン君、ジャン君もおはようございます。おはよう、ジャン君。はい、はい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 、はい、ね、このビニールいっぱいね、ちゃんとしてから一人で開封しちゃったので、うん、そうだね、これでございました。新しいメニュー、はい、よかったね、はい、ジャン君。はい、ジャン君。え、ジャン君の作品の方は、これは向こうの部屋かな、しばらく置いといて、うん、あら、やっぱりそっち貧乏症か。違うよね、お気に入りってことだよね。はいはい、にゃんちゃんとかワンちゃんは長く使っているものが好きだったりします。そのうち慣れるよね。じゃんくん、じゃんくん、おいで、こっちじゃんくん、ビニールさ潰してさ、プラゴミにするんだよ、じゃんくん。
あ、少々さ、入ってごらん、入ってごらん。お、はい、ジャン君。ジャン君、新しいの来てよかったね、ジャン君。ありがとう。はい、記念でよ、で同じものだもんね。ジャン君は幸せ者でございます。ね、よかったね。はい、はい、はい、いいかね。いっぱい泣くのね、はい、ジャン君。クロケンパパ、ご飯食べて戻ってきたらこの状態です。ジャン君が帰ってくるまで大泣きしてました。ジャン君、ジャン君、握手ぐったいですよ、うん、私舐めといて。ジャン君、握手ぐったいのよ、ジャン君。ジャン君、ジャン君、あー、できたな。はい、変な泣き方するな。嬉しい嬉しい、見てたね、ジャン君。嬉しい嬉しいね。ほらら、なんか嬉しい嬉しいな。ジャン君、ね、うん、うん、かわいい、うん、カラララって言ってるな。はい、ジャン君、ジャンプ、はい、はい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 、嬉しい嬉しい、よかったね、ジャン君ね。ぷちゅくったいな。ジャン君、愛を舐めといて。ぷちゅくったいな。はいはいはい、うん、おにゃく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 、うん、嬉しい嬉しい。よく甘えますね。なんで動いちゃうの、ジャン君。うん、はい、嬉しくて動いちゃうの。はい、ジャン君。はい。パリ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 。あ、かじるの。新しい方もあるね、ジャン君。また新品をかじってごらん。新品をかじると気持ちいいよ、ジャン君。はい。ポンちゃん。はい。はい、ポンちゃん。はい。こっち暑い。ポンちゃん。ポンちゃん。はい。はい、ジャン君おいで。はい、ジャン君。はいはい。はい、ポンちゃん、こっちはあのエアコンがない上に今なんていうの、除湿機が動いています。除湿機は室温を少しだけ上げてしまうので、あなたちょっと暑いよ。まああの湿度が少ないからね、暑くても快適なのかもしれないけど。はい、ジャン君、この人帰ってこないから戻りましょう。このぐらい開けときましょう。そして、おー、ジャン君、はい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 、帰ってきたよ。はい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 、ジャン君、よいしょ。持ち上げにも耐えるね、ジャン君。ジャン君、ジャン君、ジャン君。はい、足で挟みましょう。はい。ジャン君。
はい。はい。ポンちゃん。帰り。ジャン君が向こう行っちゃった。哺乳どうですか？いい感じ？お尻が外に出ないもんね、それだとね。ジャン君おいで。はい、お帰り。はい、ジャン君はこれね。ポンちゃん、はい、クロケンパパはですね、何ヶ月かぶりに、フォークソング同好会というやつに参加するためこれから出かけます。ポンちゃん行ってくるね。ジャン君も行ってくるね。はい。昔の僕を見た。フォークソング同好会から帰ってきました。帰ってきた後土砂降りになりました。結構ギリで助かっちゃいましたが、もうそろそろ雷稲妻来るんじゃないかと思って待っています。来たけど稲妻は取れなかったか。音来るよ。花火みたいな。いい音だね。フォークソング同好会の方ではですね、こんな状態で話をするのもなんですが、久しぶりに人の前で歌ったらめちゃめちゃ緊張して声上ずっちゃいました。また一からやり直しですということで、激動の夜でした。それじゃあね。